ホイップ、まだ起きないペコか？キュアホイップ、早く起きるペコ。今日は学校があるペコ。何よ、もうちょっと寝かせてよ。怒られたペコ。まずいわまずいわ、遅刻しちゃう遅刻しペコリンったらどうして起こしてくれなかったの？遅刻するじゃないの。どうして怒られるペコ？さっきから何回も起こしたペコよ。もうペコリンったら早く起こしてくれないから学校に遅れちゃうじゃない。このままだとまた遅刻して先生に怒られ。私ランドセル忘れるとこしちゃった。じゃあ行ってくるわね。バイバーイ。みなさん、おはようございます。おはようございます。それではお名前を呼ぶので元気よく返事をしてくださいね。キュアマカロンさん。はーい。キュアカスタードさん。はーい。キュアジェラートさん。はーい。キュアホイップさん。あら、キュアホイップさんいないですね。お休みですか？たぶんまた遅刻でもしてるんじゃない？じゃあキュアショコラさん。はーい。先生遅れてごめんなさい。遅刻してしまいました。そうよ、あなた完全に遅刻よ。席についてください。わかりました、すいません。すいません、すいませんって、もうあなた今週で5回目よ。何回言ったらわかるの？もういい加減にしなさい。だって今日寝坊しちゃってペコリンが全然起こしてくれなかったんだもん。そんな言い訳は許されませんよ。そんなペコリンのせいにしてはいけません。自分できちんと起きなければならないのです。しっかりしてくださいね。それとあなた、昨日宿題も忘れてたでしょ。宿題。はーい。宿題ですね。昨日忘れたの、しっかりやったので、持ってきました。あれ？昨日入れたはずの宿題が入ってない。もう、ペコリンだな。もうペコリンたらもう嫌になっちゃうな。これは先週の宿題だし。ショック。先生すいません、また宿題忘れちゃいました。あなた忘れっぽいわね。もう何とかしなさい。そんなに忘れていてはダメよ。明日こそちゃんと持ってきてくださいね。お願いしますよ。先生すいません。なんだか私今日は最悪の一日だよ。もうやってみろ。でもそんなイライラしちゃってしょうがないじゃない。悪いのはキュアホイップなのよ。ペコリのせいにしたり先生のせいにしたりするのは良くないわよ。そんな怒ったってどうしようもならないのよ。そうよ、もう少し早く起きたら大丈夫なんじゃない。わかった、私もう少し目覚まし時計ちゃんとセットして寝るよ。